群馬に入ったぜ。あ、そうだ、BGM というわけでね、今回は助っ人を、まあ、俺映すなよ助っ人をドライバーを用意して仮面ライダーのロケ地に向かいたいと思います。これが、あ、看板取れなかったロックハート城、津川雅彦が買ったお城があるみたいなんで、でイギリス公認の紋章もあるみたいなんで、まあ、結婚式場にも利用されつつね、僕は男2人でそこに結婚式場見に行ったことがあるんですわ。はい、到着です。弾痕岩ね、群馬まで3時間かけてこれを見に来ました。試写会がありましたね。ありましたね。でよ、この立派な反り立つ壁、これはむしろ根ではなくて魂ですね。魂だね。いつまでも見てられる嘘でしょはい、というわけで、弾痕岩でした。ここまでのご視聴ありがとうございました。よし、到着しました、榛名神社。いや、運転ご苦労。はいこんにちは、まあ、榛名神社は名前言うなよ何回目榛名神社は何回目ですか。はじめましてです。ちなみに僕は4、5回目だね、これで。じゃあ、撮影ポイントまで向かって、はい、歩いていきましょう。はい、頑張ろう。あ、ちなみに僕のことは、あれですか、あの、2号という感じでいいですかね。チャイジャー2号こんな感じで。で、この先に、君は、こう、サバイバルの経験は、あるのかな。ゆうおうじょう、ゆうなふじょう、ひろし。サバイバルの本質を理解していない。それが、あのここからね、撮影ポイントが続きますので、じゃあロケ地巡りちょっと友人はほっといてやっていきます。いきましょう。
ね、仮面ライダーとイモリゲスが戦った総竜門という門ですね。あ、あれ上上がそうなの。はい、こちら上が総竜門ですね。本編でね、目を凝らせば微妙に総竜門って見えるんで、うん、春菜神社ありがたいなまさか絵なんだ。絵だね、写真だいや普段はこれすごいんだよ、これ普段はすごいんだよ。再生もできない、初めて来た人には酷だね逆にこの絵の方がレアだから。確かについてるよ君ついてるよ。あそこ、砂防園庭っていう園庭があるんで、はい、あそこちょっと行きましょう。はい、あの上でまだこれ説明いいやじゃあとりあえず今ここの道、あの道案内板に、うん、あの触れ合いの道って書いてあったんですけど、うん、何も触れ合わないですね。仮面ライダーの思いに今触れてるんですよ僕は。じゃあここのロケット検証をしていきたいと思います。行ってみましょう。こちらが、仮面ライダーとイモリゲスが戦った園庭の上ですね。今ねこのように藪に覆われてます。なので向こう側もねちょっと山が見通せない感じにはなってるんですけれど、まあ、現在はこのような感じで藪に覆われています。はい、というわけで春名川上流砂防園庭、昭和30年建設の園庭だそうです。もうこの上で仮面ライダーと戦闘員と、はい、イモリゲスって知ってる？イモリゲス、うん、まあいいやイモリゲスと戦った園庭、奥の岩も変わらず崩れずに残ってます。まあ、春名神社だけじゃなく、はい、この、ね、園庭も、まあ、見どころの一つかなと思います。この森のところから抜ける空がめちゃくちゃ綺麗ですよね。ありがとうございました。はい、というわけで春名神社どうでしたか？ね、道も聞かれたけどね、僕は春名神社5回目なんでマスターとしてあと先日城ヶ崎海岸と猿島も行ったんだけど、それも僕道聞かれたんだよね。でもどっちも全部5回ぐらい行ってるんで、もう不足はないよねはい、到着です。春名湖、こちらはなんとね、シン・ウルトラマンの制作発表が行われた時になんか特報、そうシン・ウルトラマンの特報で映った場所。なるほど。そう、ここでウルトラマンが立ってたことになります。ただ本編では使われることのなかった悲しい特写でした。よっしゃ、春名さん登りましょう。ちょっとロープウェイやってるか分からない。バスでやってるかやばい、これロープウェイやってなかったらお蔵入りはい、春名山頂駅
到着。到着。到着。春の富士到着。というわけでね、この春名富士山神社まで行きましょう。ちょっと行きましょう。はい。はい。そのね、階段の途中で今度仮面ライダーストロンガーが戦ってるのね。そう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 。カブトムシ。まで行ってみましょう。ああ。わあ。春名富士神社到着。うわあ。眺め。すごい。すげえ。めっちゃいい。まあでも、ロケ地巡りがあるんで、僕はちょっと写真撮影していきます。こちらの鳥居、こちらの鳥居の前の階段で、ジョーシゲルとキッカイジンメカゴリラが戦ってますね。ただ階段の方は結構補修されてますね。あとここもね、ちょっとヤブが生い茂ってて、神社のね、壁が見えないのがちょっと残念かなという感じですね。見た目は変わってるんですけれど、雰囲気は残ってます。はい、まあ多分ね、こちらの鳥居の前、ここの階段の方が、当時の面影残ってますね。てかむしろ当時のまんまですね。というわけで群馬県でした。いかがでしたか、春名神社と春名さんは。僕に聞いてますか。ロープウェイどうすか、ロケ地巡りに同行してみて。そうですね、地方っていいなって。以上。ちょっと待って、ちょっと待って、閉まんないでしょ。こんな感じでね、今回のロケ地巡りは終了したいと思います。本当はホテル展望とか伊香保とか草津温泉とかもね、ロケ地なんだけど、まあこいつが帰りたいって言って。いや、いいよ、行けよ、帰りたいよ。こんなやばい、タクシーで山にここで置いとくから。山にほら、あそこにも来るから。以上、ロケ地巡り、群馬ロケ地巡りでした。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくね。はい。